ナリンパッパです。はい、今日はふーちゃんに買い物連れてきてほしいっていうふうに言われてて、まあ、今からね買い物行くんですけど、まあ、大体服買うときは今日みたいな感じでついてきて選んでほしいって言われるからついていくんですよね。で、まなみがこれいいやんっていうものは大体ふーちゃん買うんですよ。まあ、大体っていうかもう絶対買ってるんちゃうかな。まあ、で今日はちょっと検証していこうかなと思って今カメラを回してます。普段絶対勧めないダサい服でもまなみがいいって言ったらふーちゃんは買うのかっていうのを見ていきたいと思います。イエイ。今日はちょっとふーちゃんに無駄金をいっぱい使わせていこうかなと思います。多分買うねん。まあとりあえずそんな感じで今からふーちゃん迎えに行って買い物行きたいと思います。オッパで寝る？うん、オッパで寝るわ。すごいと思う。あ、ここかわいい。あ、微妙よ。風っぽい。濃いか。濃いけど。邪魔する。え、普通にめっちゃいいで。こっち？うん。あ、紫じゃない方がいいかも。こっちの方が風っぽいかな。え、それやったらこっちじゃん、まだ。なんかさ、こういうさ。これとか上から着たりとか今多分流行ってる。ジャケット、あ、でもジャケットもな欲しいと思っててんの。あ、一回試着しんじゃん。あ、これ試着じゃん。ここはちょっと待って、もうちょっとじゃあ水からでいいですか。はい、じゃあ待って、どこ。うん、一回試着してみる。出す。めっちゃいいやん。出す。閉める。開ける。開ける。肩だけみたいな。うん。こういうの。そうそうそう。これは違うやん。違うな。違うな。めっちゃいいそれ。閉めてもいい。うん。とかもそうやな。ねえ、それにあのさっき選んだ帽子あるやん。それも合うと思う。それでも。両方合うと思う。こっち向いて。なんかメルめっちゃいいか。前髪変えれて。前髪見えた方がいいと思う。横に。うん。あ、めっちゃいいやん。うん。それ合うと思う。一回店員さんに聞いてみたら。すいません。ガンガンに出るのにちょっとその初めてから印象にはなるかなと思うんですけど、おかしくはないです。あ、おった。結構無地もありますが、無地の方がいいじゃん。説明だ、嘘やんですから。おかしはおかしくないですか。もうちょっと無地から食べる。あ、そうですね、そうです。あ、これとか絶対可愛いと思います。竹もちょうどウエストのベアの部分といい感じに。え、これが一番良くない？可愛いです。ね、これが一番良くない？やっぱり水カメの方が重心、あと目線が上に上がるから。最初これを着てまして、バラと柄だったんで。そうですね、一緒にちょっとお預かりしてますね。そう思ったら、まあ、こっちか、うん、が一番ちらっと見させていただいたんですけど、これが一番似合われてると思います。チェック。もう一回チェックもらっていいですか。あ、こちらです。すいません。いえいえ、ごめんなさい。ミトのダウンサイズで履いていただいてて、ちょっと髪のサイズにはなるんですけど、
え、だからそっちの方がいいんじゃん、じゃあ。マナミ的にはどっちか、はっきり言ってやん。脱げ、そっち。こっち？じゃあこれ。あ、違う、かしこまりました。こっちまだ来てないんです。あ、ぜひぜひ、でも、これにこれに帽子。うん。これ帽子一緒。これ2点も。あ、これとこれで。かしこまりました。はい、お前こびておきます。着替えんの？うん。やばい、ね、じゃあこれでとか言って買うねんって言った。超何々、しかも店員さんの反応いけた？めっちゃ似合ってた、うん、もうちょっと見るやろ、もうちょっと見る。うーん、あのね、韓国行く服を打ちました。韓国な、韓国行くから、ね、これかわいい、フーコ、うん、それいいと思う。それやったらせやな、そんなん作ったの来て。めっちゃ可愛い。めっちゃ全部ガラ。え、今ガラガラがいいねんだよ。ほんまにガラガラにした方がいい。これで、これ。こういうのやっぱあれやんな。帽子とか被った方がいいんだよな。帽子買って買ったからいいな。あの、さっきの帽子一回被って合わせてみたら。あ、さっきの。うん。で、これで今これ羽織っても別変ではないけど、まあもうでも暑いかな、ちょっとなんかもうよく買える。あ、ほんならこんなんとかの方がいいかも。これとか上羽織って、うん、可愛いじゃん。それ可愛い、それも可愛いですよね。ちょっとなんかかわいそうになってきた。お金使いすぎてかわいそうになってきたな。やった、かわいいよ、はい、うん、ちょっとズボン大きいか、1個セットにしてもらう、はい、はい、決まり。やばいやばい、やばすぎる。今に頭おかしい。大変、頭おかしい。あ、いいよ、うん、めっちゃいいよ。ピタリとベージュと、もっとさ、ポルトガのさ、普通にさ、なんて、これとこれか、これと、これ合わせ方がこれいいと思うけどな。でもこれやめとく、なんかなんかあんま好きくない。うん、よかった。嫌っていうのがあのボーダーなんやっていう。もっとあれやろ、嫌っていうやつ。なんであのボーダーやねん。この帽子なんでも合うから素敵やん。ピスタチオ柄ばっかりになっちゃった。アクセルポイントももちろんないですか？ないです。こちらで7万400円。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。もういいやろ。
ことだけ見た。もういいやん、もうこんな買ってんから。なんでめっちゃお金使うやん。ちょっとだって何をしてくさんの。いいやん、もう犬とか見たら。もうちょい一回待つ時間も時間やし、来週また来よう。来週いつよ。来週いつよ。じゃあ来週来れる日じゃないと買い物来られへんやん。だから来週来よう。爆買いやもん。爆買いしたいわ。来週やろ。来週爆買いする。ねえ、ちょっと来てみてよ。買ったやつ。買ったやつ。全部可愛い。全部可愛い。どれ？風的に一番いいと思うやつ組み合わせ。めっちゃ好きやったんだよ、これちゃん。一番のお気に入りがそれ。うん、これ可愛いな、ちょっと思う。可愛いよ。可愛い。こっち来て。めっちゃおしゃれやん。めっちゃおしゃれやん。もう何それ、めっちゃおしゃれ。何カメラ回したん。いや、ほんまにいいと思ってる。何ほんまにそれ、ほんまにいいと思ってる。何ほんまにいいと思ってそれ買ってる。なるほど、あんたがいいって言ったんや。企画ってこと？企画ってことやんな。その帽子。ちっちゃい。やめろって、それほんまにだ。な、ほんまにだる。え、待って、え、待ってな。全部じゃん。な、全部な。全部？なんだよ、その帽子。ちっちゃい。全然かわいくない。なんだよ、待って、ほんまに全部。全部が全部じゃないから聞いて。な、これだけ。なんて、ほんまに教えて。なんで自分でわからんの、あんたは。かわいいって言ったらかわいいやん、そんなの。ほんまにかわいい。なあ、エグいって、待って待って待って。14万ぐらい使ってるって、こっち。いとおしい。エグいって。店員さんのめっちゃおもろかった。1点褒めの店員さん。うん、似合いますみたいな感じじゃなかった。だからおもろすぎ、店員も。ほんまに無理。ほんまに無理。ヴィトンとかのそういうさ、ショーとかでさ、こう歩いてる外人さんみたい。おしゃれ。めっちゃおしゃれ。もうほんま可愛い。マジで可愛い。ガチで怒ってる。ガチだ。ガチで怒ってる。ガチで怒ってるよ。ガチで怒ってる。でもな、マナミって優しいね。さすがにな、もう一店舗行こうって言ったよ。言ったやろ。いやさ、もうお腹空いたからちょっと帰ろうって言ったよ。さすがにちょっとそれはやめといたろうと思って。いやいや、14万もっと早い。1店舗でいいやん。そうなったら2店舗行ってくる。何？4校で買ってんねん。何が優しいねん。優しいねん。14万大金やどで。普通に大金やどって思って1ヶ月過ごせろ。終わります。